ちょっと、うわう、危ねえ、危ねえ、危ねえ、きれい。ちょっとこっち側滑っていいんですよね。ちょっとこっち側滑って、うん、あんまり沢が深くならないところで左ね、左に入るような感じ。いや、もう、いや、多分尾根滑っても十分、こっち側行っちゃいますか、もう。うん、十分楽しめないかな。そっか、そうするか。うん、それのがいいと思う。もうこの段階からこっちのそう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 、うん、尾根出ちゃって。いや僕も